人様に見られないよう隠したい。鍵かけロック存在隠す。57577の31文字でデジタルに関する短歌を読むデジタル教室短歌部です。文書や画像、音楽に動画といろいろなファイルをストレージに保存してますよね。保存しているデータの中でも他の人に見られると恥ずかしい、そう感じるファイルがあるかもしれません。そんなファイルは隠しファイルに設定することで簡単に見えなくすることができます。しかし、これでは隠しファイルを表示する設定に変更されてしまうと、簡単にファイルを見られてしまう可能性があります。そんな時に役立つのが、ハイダープロというアプリです。見られたくないファイルを完全に隠して、さらにパスワードでロックすることができるんです。これなら秘密のファイルがあっても安心できますよね。今回の短歌は画像付きでインスタグラムやツイッターにも投稿しています。またデジタル教室ではアプリやパソコンの使い方などの情報をウェブサイトや YouTube、ポッドキャストで配信していますので、概要欄からアクセスしてみてください。デジタル教室、短歌部でした。